かいけないね。楽しいよりも先にあの気持ち悪くなっちゃうね、これ。あー、いけないいけないいけない。あ、はい、動画をご覧いただきありがとうございます。プラネットコースターコンソール版続きをプレイしていきたいと思います。前回は、キャリアモードのアメリー姫のおとぎ話、こちらの方の、3つのシナリオを全部クリアしましたので、今回新しいシナリオ、デックス R の科学の悪ふざけというシナリオかな、やっていきたいと思います。こちらも3種類あるので、1つずつ、クリアしていきたいと思います。まずはこちらのシナリオから。はい、夜の遭遇。野心的なテーマパーク運営会社が政府所有の立ち入り禁止区域を購入しパークを開いた。しかしグランドオープンの直後、この SF テーマのパークの経営陣は全ての研究内容とともに行方不明になってしまった。パークの経営を黒字に保ち、新しいライドを研究する資金を獲得して、この奇妙なパークを成功に導こう。はい、ということで、これはこれはとても興味深いロケーションだと思わないか。以前の経営者にはなぜか見捨てられてしまい、それから暗闇に閉ざされているテーマパーク。はっ、経営者が見捨てた？エイリアンに誘拐されたに決まってるわ。いや、それは違うよルーシー。彼らは自ら見捨てていったんだ。パークの経営という大役が務まらなかったのさ。見てごらん、ショップや施設の研究を全く行っていない。自分たちの至らなさに嫌気がさして恥を晒しつつも逃げた方がいいと判断したという方が現実的だろう。やだ、エイリアン説を信じる。ということで、このシナリオの目標ですが、イージー警官評価50を達成する。今は31で、ライドの月間利益3000ドルを達成する。今は62ドルで、ミディアム、これかな、ミディアム5機のフラットライドを立てる。で、ライドの月間利益5000ドルを達成すると。で、ハードパーク評価1000、パーク評価1000を達成する。ライドの月間利益1万ドルを達成すると。これがちょっと気になるのが、ライドの月間利益って書いてあるんで、もしかしたらライドだけで1万ドルいかなきゃいけないのかなっていうところですかね。だからお店とかショップとかその他の施設かなって、そこでの売り上げっていうのはカウントされないってことなのかな。だからライドをうまいこと立てて、そこから収益を狙うしかないってことなのかな。そうしたらじゃあどうやっていくか、ちょっと周囲を見てみようかな。特にこっち側は、何も立ってないね。ここにドーンとぶつかって、こっからドカーンとワンバウンドして、ここにズザザザザーと、不時着したみたいな設定なのかな。いいね、ミレニアムファルコンみたいな。とトイレマークがあるのは、これが、あ、トイレなんだね。トイレがもうあるんだ。これ、こっちのこの十字は、あ、救護室、
救護室もあると。なるほど、トイレと救護室はもうすでにある。でこの2つがライドかな。そうだね、フォージ、これとこれが2つライドあると。また真逆の方向にあるっていうのはやりづらいね。このプラネットコースターのこのゲームの性質上、多分お客さんが分散すると良くないような気がするんで、結局ねあっち行ったりこっち行ったりってなっちゃうから、だからこれあんまりこっちにあるのが良くないんじゃないかって気がしなくもないんだよね。一箇所に固めた方がお客さんも移動しやすいだろうしっていうところで、ちなみに現在の、資金が483ドルしかない。これがまた、どうするかね。マイナス赤字。ショップが3つある。スタッフ呼びるか。スタッフ呼びるってどれ？あ、こっちか。これがスタッフ呼びるなんだね。なるほど。そこら辺の最低限の施設はあると。こいつをもう移動してしまう。あれ？あ、移動できない、もしかしてこれ。あ、できないんだ。削除はできるのか。なるほどね。じゃあこいつらはちょっと生かしたままでしばらくなんとかするしかないな。こっちになんか移した方がいいかなと思ったんだけど、それできないってことだね。ちょっとじゃあここで時間進めてみますか。ちょっと溜まってきたんで、ライドとりあえず安価で手っ取り早く立てられるもの、スイフトイーグルか。あ、これいけるな。スイフトイーグル、リーフライヤーがちょっと高いか。スイフトイーグルをそしたら立てようか。よし。それでまだお金が若干あるんで、お店を SF かな。あら、 SF パークの入り口しかない。あら、あれか、研究しないといけないのか。あ、そうだね。コズミックカービーフ所長、これか。なんかほったらかしてどっか逃げたって言ってたな、前の経営者が。そういうことね。とりあえずじゃあ研究をしつつ、これ早くできてほしいからちょっと上げようか。毎月のコストを上げて短期間で、なんてやってるうちにお金貯まったから、もう一個ライド立てようかな。じゃあフリーフライヤーよいしょ。感染、お金がないからね。
昼間にもできるんだね。ちょっと夜だと暗くて見づらいので。お、できたか。研究、ほい。コズミックカウ、ビーフ所長。なので、あと他にもガルピ、チキチキのガルピと。で、できたので早速お店を。あ、できたできた。ビーフ所長、あ、ピザペンとかそこら辺もできたんだね。一通りできたんだ。SF ビーフ所長。あ、いいね。あ、いけたね。地面の問題か。と、ビーフ所長のせいでよく喉が渇くと言われるので、ズミック買うミルクシェイクも一緒に置くと。こんな感じ。あら、これもか。よし。これで、この、おー、いいね。景観が 100% になってますね。これも、あ、めちゃめちゃあれだね。この施設の恩恵を受けてるね。景観評価がこっちも 100% になってますね。この範囲だったら、影響を受けられるってことか。と、トイレってあるのか。あ、トイレもないんだ。それ困ったな。トイレがここにしかないから、非常に不便な、あれになっちゃってんな。参ったな。早くトイレを研究しないとダメだな。じゃあテスト飛行、なんかくるくる回るのばっかりでつまらないから、ライドも多分これ研究しないと増えないんだろうね。よし。おお、新しいライドもみんな大好き。ずっと暗いままでも気にならないくらいにね。シャツについた食べこぼしのシミも見えなくなるし。はい、ということで、シルバー目標を先にクリアしてしまいました。ブロンズよりもこっちの方が簡単だったかな。5機のフラットライドを立てるとライドの月間利益5000ドルを達成する。だから、まあそうね。はい、シルバー目標をクリア。あ、トイレできたね。トイレができましたと。あとはそうね、救護室はまあでもいいかな。ちょっとライドを研究しようか。じゃあ、あとトイレ、トイレをすぐに作らないと大変なことになっちゃう。スタッフ用ビルじゃねえ。トイレ、中、大、おお、でかい。中、おお、中もでかい。中もでかいな。え、これトイレ？どうなってんの？あ、こう思ってんの？あ、置けるか。置けるか。浮いてるけど、あ、起きた。よし、トイレがあればとりあえず安心かな。あとはこっち側にもね、ちょっとスタッフルーム欲しいね。でかいな、ちょっと無駄にでかいな、ここのマップ。ドン。ちょっとまあ浮いてるけどいいでしょう。よし、これでスタッフルームもできたと。なかなかいいんじゃないですかね。これで、おう、なんと君の努力のおかげでパークはもう見違えたよ。しかも一日も経たないうちに。ん？一日経っていないよな。
なんだかここでは時間の流れ方が少しおかしいようだ。はい、ということでブロンズ目標クリアしました。今のスタッフルームであれかな。ホットドッグにしようか。じゃあホットドッグをここら辺にちょっと邪魔だね。ちょっと邪魔だね。ホットドッグと、コズミックパーミルクシェイク、ガルピーソーダ、スラッシュ、ミルクシェイク、エナジー、飲食店、エナジー。エナジーをここに置くと。ほい。あら。ほい。ここなんか置きたいね。でもこいつも 100% なんだよ。こっちがまだ 57% だから、ここに何か警官を、SF あるね。SF タワー。なんかね、何を表してんのかよくわかんないんだよね。まあまあ、こういうのがあるとそれっぽく見えるよねって話で。ドン。と、こんなのがあったりして。なんだこれ。あ、これ、スターウォーズとかにもいそうなやつだ。いるやつだよね。こういうのいるよね。いいね。いいね。バリア。なるほどね。謎のパイプがあったり、謎のパイプがあったり、コンピューターターミナル。あ、これいいんじゃない。これがね、この休憩のところにあったりして、いいじゃん。なんかそれっぽくなってきたね。いいじゃないですか。これで 100% いったね。よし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 、いいよいいよ。こっちが 56% で、ちょっとこれすごい行列だな。これ全部待ち行列か。これはどうだ。これ不満。あ、でも待ち行列は素晴らしいってなったよね。一応なんか見るものがあれば別にいいよっていう感じなのかな。そしたら、なんだろう、じゃあここにこのでかいやつを、これトンネルみたいにする？ちょっと厳しいか。厳しいか。この口でトンネルみたいな。これどうや。お、95、一気に上がったね。一気に上がったね。したらじゃあここら辺にも、何がいいかな。研究ステーション。こっから行けるみたいなね。ありそうかな。ここの道もあれだな。なんでこう道の種類変えちゃうんだろうな。それがおしゃれ。
警官の、千鳥。何かの施設とね、何かの施設と何かの怪しいパイプがガサガサっとあるみたいなね。うん、いいんじゃないですかね。パーク評価581だからもう半分だね。月間利益があとどうかなって感じで。ライドの月間利益が、ちょっと落ち込んできたかな。勢いが止まったね。$3,400ドルぐらいか今。あとジェットコースターの、ジェットコースターってライドに含まれるのかなっていうところなんだよね。含まれるんだったら立てちゃいたいところなんだけど、4000ドルか。月間利益4000ドル。まだまだちょっと立てないとダメそうなので、あれそういえば、研究と開発どうなった？あ、もうできたよ。レストラン。ミシーグッド。ルーパー。そしたら、景観はいいかな？施設。あ、ホテルなんかあんの？ホテルも建てられんのか。あー、ホテルもいいけど、でもあれは施設だろうから、ちょっと先にライドを研究しちゃおう。で、おこれももう 100% だな。すごい、どこかの景観の恩恵を受けてる。とにかくボコボコ置いちゃうか。じゃあホラーハイト、あ、これね、あ、これ境界線、よく見ると点線があるな。置ける場所決まってんだ。ここなら置ける、ギリギリ置けるね。ギリギリか。こういうふうにはできない。はみ、ちょっとでもはみ出るとダメなんだな。どうやったらいける？ああ、ここがはみ出ちゃうのか。なるほど。じゃあ、立って、もうはみ出るか。そうか。そうね、ちょっと清掃員さんの仕事を増やすために、ちょっと吐き気の高いやつを置いてみようかな。じゃあ出口つないで、できっとこれで吐き気が催す人がいるから、ここに救護室があるんだっけ？あ、開発研究か。あ、できてる。できてる、できてる。新しいライトができたので、救護室をちょっと急ピッチで用意して、あとライト2つあるので、これも開発。研究。
さあどうだ、とても安いね。あ、これも 100% だね。もうちょっと、おお、これ高いね。もうちょっとじゃあ上げちゃおうか。そんなになの？あ、ずっとぐるぐる回ってるから吐き気を催す。うわ、ちょっと待って、これすごいな。これこの回転しつつ、しかもこの乗り物もぐるぐる回ってんだ。あー、これは吐き気を催すな。これは吐き気を催すね。これちょっと乗ってみる。おお、おお。これは、わあ、いけないいけないいけない。ああ、これはいけないね。これはいけないね。楽しいよりも先に気持ち悪くなっちゃうね、これ。ああ、いけないいけないいけない。あらららら、回っちゃったよ。ああ、これはねいけない。ちょっと待って、ちょっと待って、ちょっと待って、これはねいけない。これはねゲボするこれはダメだ。走行行ってるうちに、パーク評価1000を達成するか、もう863まで来てるんで、これはいきそうですねと。お客さんもだいたい1300人弱来てるんで、研究プロジェクトが完了しました、救護室できましたと。あとなんだろうな、あと施設か、まあ、使わないと思うけど、ホテルをじゃあ研究して、で早速ここに、救護室を置かないと多分ゲロまみれになっちゃう。で、ちょっと密だね。相変わらず密だね。1300人のお客さんが来てるから、そらそうだって話なんだけど、ここにもなんかお店置けそうだな。あー、飲み物を欲しがっている人が多そうだから、あー、これはちょっとでかいな。あ、あー、ダメだな、ダメですな、ダメですな、ダメ。このあの階段邪魔だな。階段、階段邪魔。ちょっとこっち側にもトイレ用意してあげようか。ここら辺にじゃあ、きっとね、履きたい人もいるだろうから。あ、あとベンチ、やっぱりね、ちょっとメインストリートは太く大きく取った方が良さそうだな。ちょっとお客さんの声見てみますか。だいぶワンマンでやってたんで。おお、でも 92% だね、幸福度。ゴミが見苦しい。ゴミが出てきたか。ギフトショップ、ミルクシェイクは混んでいると。混んでいる混んでいる。ギフトショップいる？というところで、ちょっとずっと気になっていたこの飲食店、これどうなってんだ。え？飛行機、あ、
ここに2つついてるんだ。面白い。いいね。これをこうすると使えると。ただね、ちょっと立地が悪いな。立地が悪そうだ。どうしたか。ゴミ箱を、いやーゴミゴミしてるね。もうちょっと多分このゴミゴミしてるっていうのは分散した方がいいんだろうな。救護室とトイレのスタッフルームに置いて、あとこの部分と、で、ベンチをここに置いて、895。何なんだろうな、パーク評価って。あとは景観とかかな。何か、うわーでかいでかい。あ、ここまで上げると一応置ける。へえ、すごい。空中もできるんだね。こんなんしちゃう？あ、すげえ、置けるんだ。へえ。ゴールデンイーグル。なんだ、これか。そうだね。もうちょい上げてもらいましょうか。スクリーミネーター。5000ドル？高いね。なんだろう、すげえ高いの。あ、すげえ高いね、これ。あ、これいいね。なるほど。これをじゃあ、どうしようかな。行きたかったね。行きたかったね。ここに置くか。これで、こっちと同じぐらいの高さにしとけば、いけるんじゃなかろうかという、狙いなんだけど、どうだろう。よし、いけた。と、道、この道を行けばどうなるものか。これでいいだろう。75%か。じゃあ景観で適当にね、このライトぐらい置いとけばいいだろう。と、じゃあ宇宙船が飛んでいるっていう。これいいんじゃない？あ、ダメ？ダメか、ダメか。おいった、いいじゃん。 100% でしょ。よし。で、これも
とちょっと料金が安すぎると思うんで上げてスタート。お、よし、いったね。パーク評価1000を達成する。いったよ。あとは月間利益だ。10月31まで来てるからもう今月はダメかな。次、来月6000、3月24日の時点で7000。あ、でもあと5日いけるか、このペースなら。フォージが治ったからいけるか。3月26日、3月27日、3月28日、3月29日、3月30日、3月31日。あー、ここでルーパーが故障したいやー、8600ドルか。こいつは厳しいね。そしたらどうしようかな、どうしようかな。もうちょっと分散してほしいよな。あと、あ、こいつ観覧車か。ん、あ、ホラーハイト送ってて置いてなかったのか。ホラーハイト置きますか、じゃあ。よし、どうだ。こいつも 100% だろ。あれ？これが故障した。なんで？早く来て、早く来て。なぜ故障する？ん？フォージ？フォージじゃないんだけど。こっちだよ、ホラーハイトだよ。よし、4月はまあもうダメだろう。あー、でもいけるか。今9000ドルの4月27日、4月28日、4月29日、4月30日、5月1日。すげえギリギリじゃん、もう。まあじゃあ今月いけるかな。ここはすげえゴミゴミしてんだな。やっぱここの真ん中に道作っとくべきだったな。失敗したな。5月25日時点で8300ドル。いったでしょう、このペースなら。あと故障さえしなければ。5月27日時点で9000ドル。あと、5月だから4日か ?3 日か ?5 月28日。5月29日。5月30日。はい、いった。パークと比べたらすごい進歩ね。まあ見えるところは少ないんだけど、本当におめでとう。私もそう思うよ、ルーシー。パークの評価も利益もうなぎ登りだから、もうこんなところから退散しよう。確かに前の経営者たちが消えた時の現象がまた起きないとも限らないものね。オズワルドさん、オズワルドさん。はい、ということでオズワルドが、行方不明になったところで、ゴールド目標をクリアしました。いやー、いっぱい立てたね。このぐらいのライドの数を立てないと、月間1万ドルはいかないと。で、あと一個一個のライドのね、料金も結構上げてると思うんで、ギリギリぐらいまで上げてると思うんで、
まあまあまあこんなもんでしょう。資金なんてね、もう7万1500ドルとかあるんで全然余裕なんですけど、ライドをやっぱりライドだけの売り上げで、売り上げっていう目標なのがちょっと難しいところかなと。こんな感じですかね。まあ基本に忠実になって、ライドを建てつつお店をも合わせて建てて、資金を確保しつつ、あとはポンポンポンとライドとね、お店をバランスよく建てていけば、そこまで難しいシナリオではないかなと思います。はい、まあ最初の時点でこの真逆の位置に2つこことここにね、フォージっていうライドが立ってて、多分あのそれぞれの方を発展させちゃうとお客さんが分散しちゃって、ちょうどこの真ん中のね、あの中心になってるんで、お客さん分散しちゃって、あんま多分良くないのかなと。今ねこれ密集してるんで、こんだけあのまあすげえ密だけど、お客さんの行き来が多分しやすくなってると思うんですよね。これが両サイドをそれぞれ発展させちゃうと、多分分散して結局お店とかもなんだかんだこれと同じ量を作んなきゃいけなかったりとかするのかなという気がしてます。一番最初にね、トイレと救護室、スタッフルームはあるものの、ここら辺にね、ライドとかお店とかあんまり置けるスペースないんで、やっぱり急いで、研究をして、トイレとかそういう施設とかも必要最低限のものを研究して用意しておきつつですかね。いやすごい繁盛してる感じでいいんじゃないかなと思います。はい、ということで、このシナリオはこれで完了とさせていただきます。それでは最後に、ライド、今回のライドを乗りたいと思うんですけど、どれがいいかな。こいつちょっと高いんで、一番高いんですよね、これ。こいつちょっと乗ってみようか。スクリーミーネイター。おや、でっかいおじさんが隣に乗ってきましたね。さあさあさあ、景色でも眺めて、あ、ちょっとせっかくなんでそうだね、この景色が見える方がいいかな。隣さんはやっぱりおじさんだねさあ行ってみましょうか。彼らが乗ってね、これはいいか。さあさあさあ、このパークの全景を眺めながら、これがね、またあ、ちょっと回転してんだね。回転しながら上に登ってってるんだ。もうこの宇宙船よりも高いところまで登って、このね、どこかの山と湖を見つつ、半端なく高いところまで登ってるね。で、まだまだ上がる、まだまだ上がる。だいぶ人が米粒のようになってるよ。だいぶ上がって、まだまだ上がる、まだまだ上がる。あ、止まった。で、いう感じでハーハーしてるよ、隣のおじさん。これで終わりと。なるほど、1回だけなんだね。
まあ落下ぐらいだったらね、俺も乗れそうだな。はい、ということで、今回はこの辺で終わりたいと思います。ご視聴いただきありがとうございました。また次回もよろしくお願いします。